あの日リンゴの木の下共犯で踏み越えてみた境界線すぐにブラックアウトを怒りで追い立てられてこんな事件俺の死だことが俺の気絶の裏目に限って嫌な高め昨日のせいに死体秘密を手にしたい自軸の歯が目が刻まれあっという間目が覚めるやっと思えば空に落ちてゆくなんというか嫌ならぬもう人かじり。